パパだけコットでもいいじゃないか。こんにちは、キャンプ道具紹介のうっぱぱです。お待たせしました。今回はインスタフォロワーさん1万2000人以上に質問しました。キャンプ好きが使うコット何使ってますか、ランキングです。コットって何っていう方もいらっしゃると思いますので、簡単にご説明しますと、キャンプの時に使う簡易ベッドのことです。知っている方も多いと思うんですけど、簡易ベッドって言っても、あの救急車に使う担架みたいなものではありません。車輪がついていたりしたので、ご安心ください。銀マットで寝たらキャンプ場の地面がデコボコしてて無理でしたとか、地面が冷たいから寝れないんですっていう人が、絶対コットの方がいいので、ぜひこの動画を最後までご覧ください。今回のおまけパートでは、1万2000人のフォロワーさんはコット派とマット派何パーセントずつなのかっていうのを言います。おまけパートは動画の最後に言いますので、今回も最後までご覧ください。それでは参りましょう。みんなが使っているコット第15位はこちら、ムーンレンスさんです。ムーンレンスさんはアマゾンなど通販サイトでキャンプ用品を販売している中国のブランドです。このコットなんですけど、5組の足をガチャーンとつける構造ですね。なんとこのムーンレンスさん、何がすごいのかっていうと、めちゃめちゃ安いです。もう一回言います、めちゃめちゃ安いです。私の知る限り定価が7999円と安くないですかね。でもなんとですよ皆さん、調べるとアマゾンで月に5回くらいはタイムセールで6000円台になってるんですよ。ぜひ概要欄のアマゾンもチェックです。続いてみんなが使っていること第14位はこちら、フィールドアさんです。フィールドアさんはコスパがいいブランドとしても隠れ人気のあるブランドですよね。覚えて帰ってください、フィールドアさんです。そのフィールドアさんのコットがこちら。このコットなんですけど、焚き火の火の粉がちょっと当たっても大丈夫と言われるポリコットンっていう素材を使ってます。軽いポリエステルと焚き火に強いコットンのいいとこ取りをした生地ですね。通常ポリコットンってお値段がちょっと高くなりがちなんですけど、さすがフィールドアさん、安いです。このコット8000円ぐらいだったかと思います。安いですよね。続いてみんなが使っているコット第13位はこちら、ハイランダー。ハイランダーは大阪から発信する釣りとアウトドア用品の展開するブランドです。このコットは3本足タイプで組み立てが簡単なコットですね。皆さんにお伝えしてなかったんですけど、コットの選び方は3つありまして、組み立てやすいか、軽いか、コンパクトになるか、これを頭に置いて見つけてください。それではみんなが使っていること第12位はこちら、バストランドですね。バストランドさんは兵庫県の姫路の日本のブランドさんですね。この 2way キャンプコット、ベンチにも使える高さ39センチのハイタイプと、テントの中でも使いやすい19センチのロータイプ、2つの高さに変更できるコットです。高さが2つから選べるってもう便利ですよね。ハイヒールがパンプスに変わるぐらい画期的じゃないですかね。まあ入ったことないんですけどね。続きまして、みんなが使っていること第11位はこちら、フェリノックスさんです。フェリノックスさんはテントポールを世界のメーカーに供給している韓国の DAC っていう会社のブランドです。フェリノックスって言ったら軽いチェアが有名ですけれども、このコットも有名なんですよ。軽いだけあってなかなかいい値段するんですけど、続いてどんどんいきましょう。フォロワーさんのみんなが使っていること第10位はこちら、クイックキャンプさんです。クイックキャンプさんは岐阜県を拠点にしてテントとかタープチェアなどを販売してますよね。そしてなかなかコスパがいいアウトドアメーカーさんです。このコットは足がワンタッチで広がるんで簡単ですよね。大きな声では言えないんですけど、これお値段5000円以下の時もあります。要チェックです。続いてどんどんいきましょう。フォロワーさんみんなが使っているコット第9位はこちら、ベントラックスさん。ベントラックスさんは大阪南部の泉州を発祥とする日本のアウトドア用品のブランドです。特徴としては寝返りしてもギシギシ言わないっていう静かなのが特徴らしいです。と言っても僕はいびきがうるさくて寝れないと奥さんに言われたんで、まあ、それ以前の問題かもしれないですね。ベントラックスさんだと思ってたら、公式のウェブページではカタカナはベントラックスって書いてあったんで、皆さんも覚えておきましょう。フォロワーさんみんなが使っていること第8位はこちら、フューチャーフォックスさんです。信州初のアウトドアブランドで、他にはないカラーにしたいっていうことで、こんなノルディック柄のデザインが出てますよね。おしゃれですよね。
続いてどんどんいきましょう。フォロワーさんみんなが使っているコット第7位はこちら、ギミックさんです。ギミックさんも 2way コットで高さが変更できます。私もこのギミックさんのコットを持ってるんですけども、めちゃめちゃ良かったですね。さあ、フォロワーさんが使っているコット第6位がこちら、小川さんです。小川といえばもう1914年創業の日本のテントメーカーの老舗ですよね。このコットは幅が広くてゆっくりと使えます。どんどんいきましょう。フォロワーさんみんなが使っているコット第5位はこちら、 BOC です。 BOC さん、これ略してるんですけど、ブルックリンアウトドアカンパニーっていうメーカーです。僕のおしゃれなコットっていうメーカーではありません。インスタのアンケートでも略してこの BOC って答えてる人も多くてですね、 WHO みたいな感じで覚えてください。 WHO ってもう世界保健なんちゃらですよね。まあ覚えてないんかいと。 BOC はアメリカのブランドで、まあ、でも本当にアメリカの会社なんかなっていうのは個人的には思ってます。コット自体は組み立てを簡単にする工夫が満載で、女性でも一人で組み立てられるみたいですね。それではフォロワーさんみんなが使っているコット第4位はこちら、ネイチャーハイク。ネイチャーハイクは2010年に日本で設立された寝袋テントのメーカーさんです。このブランドもコスパがいいので超有名ですよね。どんどんいきます。フォロワーさんみんなが使っているコット第3位はこちら、コールマン。ご存知、アメリカ発のアウトドアブランドが第3位でした。さあ、コールマンよりも使っている人の多いコットブランドなんですけれども、第2位がこちら、ワックさんです。 WAQ と書いてワックと呼びます。ワックさんはテント、マットなどキャンプのサイトに使われるアイテムを展開する日本のアウトドアブランドですね。軽いとか組み立てやすいとかはもちろんあるんですけど、ここがめちゃめちゃすごいっていうわけではないんですけど、第2位ですね。多分みんなが使いたくなるように広告とかマーケティングとかがうまいなって思ってます。さあ、またしました。1位の発表の前に3秒でできます。いいねやチャンネル登録お願いします。1位を発表した後にフォロワーさんのマット派コット派何パーセントずつなのかを発表しますので、最後までお見逃しなくです。それではお待たせしました。フォロワーの皆さんが使っているコット第1位はこちら、 DOD さんです。ウサギの顔がトレードマークの日本初のブランドで、 DOD さんが1位となりました。 DOD さんのバックインベッドっていうのは、バックに入る軽用のベッドで、ツーリングにも最適ですよね。ちなみに DOD さんなんかいっぱいコットの種類も出してます。布部分がメッシュになっているスースーアンダーミーっていう商品や、分厚いマットが上についているハンペンインザスカイっていう商品とか、名前は覚えられないと思います。また機会があったらこの DOD さんの中のランキングも取りたいと思いますので、よろしくお願いします。お待たせしました。皆さんはコット派マット派なんですけれども、インスタのフォロワーさんの中ではマット派が 79%、コット派が 21% という結果でした。まあマットが多いのは想定内ですよね。ちなみにコット持ってますかっていう質問をしたら 46% の方が持ってるって答えてましたね。というわけで今回のランキングは以上になります。最後まで見ていただいてありがとうございました。ではまた。今回ご紹介した製品は概要欄に載せてます。